確かに確かにね。お願いします。樋口くん、はい、まあ、お座りくださいよ、はい、確かにモテなさそうだねちょっともう一回立ってみて。10等身本当にあんのかな、はい、よくちっちゃいって言われますね。顔はめっちゃちっちゃいのか。ただ顔が小さいだけだよね。そうですね。体がなんかさちょっと上脱いでみて、脱いでみて、なんか体がなんか体つきがなんかおか、あの傘並んでみよう。あ、でもあんま身長はそんな、そうか、あ、変わらんね。身長、身長172です。あ、でも顔めっちゃちっちゃいから。そうか、私と比べて180以上あると思ったら、うん、全然モテない。はい、あまり。今は彼女はいません。モテたい、やっぱり。やっぱりモテたいですね。なんかモテるために努力してるようなことってあったりする？歌勉強してみたりとか。歌よくカラオケに行ったりするんですけど、うんうん、仲間からよくオペラ歌ってるみたいって言われます。オペラ歌ってるみたいって言われる、はい、何の曲歌って。例えば一番得意なやつは湘南の風とか歌ってみたり、うん、ちょっと今歌える。そうですね、あとちょっと歌ってみようか、うん、ちょっと立って真ん中で、じゃあ最初の方ちょっとオペラっぽくなる。スイランの花ちょっと東君、待って、それはもうオペラに寄せてるから。いや、オペラっぽいというかオペラを歌おうとしてるじゃない君は。樋口くん、モテないだろうね、多分ね。ありがとうございます。あー、よしよしよしなるほどね、はい、友達からね、メガネ変えた方がいい。いや、もうええわ、もうメガネ、メガネで変えましてそうですね、はい、メガネで用意したのよ。はい、だからちょっとね、今のメガネはどう、メガネはちょっとあるかもしれない。そうですね、結構面白いメガネだと思うんですけど。じゃあまず何から行こうかね。ジョニーデップ、ジョニーデップ行ってみましょう。ジョニーデップのやつは結構比較的ノーマルっぽいの。あちょっと違う、ちょっと大きいボンド感が強くなっちゃう。コメディアンっぽい感じになっちゃうね